皆さんこんにちは。今縄文土商会では店内の改装をやってるんですけども、床、壁、天井と改装終わったんですけども、この壁だけですね、いろいろここに物が置いてあったということでクロスを張り替えるのをここはやらなかったんですね。でここはいいだろうと、バックヤード的な部分なので、ここはクロス張り替えなくていいかなと思ってたんですけども、お客さんの方からですね、店内に入られたお客さんの方からこの部分がですね見えてしまうので、ちょっとやっぱりかっこ悪いなということで、ここはですね、自分で張り替えようと思ってます。で、もうしばらくすると注文してある、のり付きの壁紙が同じこの、壁紙が届きますので、そしたら貼ろうと思うんですけども、今日は貼る前の下準備として古いクロスを、剥がしていこうと思います。それでは作業を始めます。それではまずここからカッターで切れ目を入れて剥がしていきたいと思います。結構年月が経っているからなのか、ペリペリと割れてしまって剥がしにくいです。この辺なんかとても剥がしやすくないですね。やっぱり小さくペリペリと破れてしまって、こうつながって剥がれるといいんですけど、ちょっと、このクロスがもう劣化してて剥がしにくいですね。でも、剥がしていきたいと思います。今ですね、この、この、壁、
棚の右側の部分はですね、剥がし終えました。これからですね、棚の上の部分、こちら引き続きやっていきたいと思います。はい、一通り壁紙を剥がし終わったので、気になる点ですね、下地の気になる点を、これからパテを埋めたりですね、メッシュテープを割れているところ継ぎ目なんかに、貼りながら下地の調整をしていきたいと思います。はい、まず気になる点ですけども、ここの部分、グレーの部分ですね。紙を剥がしちゃったので、ここはパテが必要かなと思います。まずここですね。ここにパテを持っていきます。それから気になる部分の2点目なんですけども、こここのひび割れから上の部分は石膏ボードなんですけど、ここは、コンクリートなんですね。で、ここにその継ぎ目で、ひび割れが入っています。ここクロスもここが割れていたので、ここにメッシュテープを貼って、割れが起きにくく、してみたいと思います。
それから気になる部分の3点目。この天井の際なんですけども、ここも、紙を剥がしちゃってグレーのが出ていますので、3箇所ほどあります。ここも、パテを持って、下地を平らにしていきたいと思います。それではこれから、下地を調整するためのパテを練っていきたいと思います。これは120分で硬化するタイプになってますね。どうでしょうか。これぐらいでいいかなと思います。それではまずこのひび割れにですね、このメッシュテープを貼ってパテを塗っていこうと思います。はい、今メッシュテープを貼り終わりました。それではこのパテを持っていきたいと思います。はい。あんまりうまくないですけど、一応、ひび割れは塞がれたかなと思いますので、これで一旦乾かしたいと思います。次にこの壁際のですね、薄紙を剥がしちゃったところを、パテを盛りたいと思います。はい、これでいいと思います。次に、ビス穴ですね。隠していきたいと思います。はい。はい、承知しました。何度もすみません。はい。はい、それではビス穴はこれで OK とします。
はい、今、ここの紙をめくってしまったところをですね、パテを埋めました。次に、こことここをですね、同じように埋めていきます。はい、これでいいですね。昨日塗ったパテを削っていきます。OK、綺麗になりました。この天井際もパテを持ったので、ここもヤスリをかけていきます。ヘラでほとんど慣らしてありますので、ペーパーは軽くでいいですね。はい、綺麗になりました。掃除機をかけて。はい、これでクロスを貼る下地ができましたので、今からクロスを貼っていきたいと思います。取り付きクロスが届いたので、これから開封していきたいと思います。これで10メートル。今からこれを実際に壁に貼る寸法に切っていきたいと思います。これから壁紙をこの袋を開けて、使う大きさにカットしていきたいと思います。ここで3メートルで余裕を持ちますので、この線でカットしたいと思います。はい、最初の1本目が切れました。ちょっと汚いですけど折りたためたので、これから貼りたいと思います。
見て見て、最初の1枚目腫れたよ。これ全く同じ？ん？全く同じもの？同じもんだよ。すごいすごい。上は切るのあれ？上は切るの今から。今から上を切り落としていきたいと思います。はい、切りました。でもですね、ここの角のところをですね、破っちゃいました。まあ後で補修したいと思います。でもなんとか、まあそんなに見えないんじゃないかなと思います。はい、これから2枚目に行くんですけども、2枚目はここに棚の段差がありますので、こっからここちょっと巻き込むぐらい、この30センチぐらいでもうあらかじめ切っておこうと思います。で、こっちに伸ばしたこの辺りで3枚目をつなごうと思います。30センチ程度のにこれから、天井から床までのクロスをですね、切っていきたいと思います。入れたの棒だけだけど影響すごいあるんだね。
はい、これで畳めましたので、また貼っていきたいと思います。天井から65センチまでは左側に次のクロスが来るので、貼るときにべちゃっと壁についてしまわないように、あらかじめ65センチ、余裕を見て70センチで、テープを貼っておこうと思います。それでは、2枚目貼っていきたいと思います。それでは2枚目を貼っていきますので、まずこのテープを取ります。はい。テープを取って、際をしっかり貼りました。2枚目いきたいと思います。ここはですね、付き合わせなので、これも取っちゃいますね。そして、ここは、今回ここは合わせ目は突き付けなので、ジョイントカットではないので、ここを合うように突き付けていきます。それではこのコーナーの処理をしていきます。この棚のこの角のところ、ここから斜め下にカット
して、こちらにそうするとここはね、コーナーがピチッと。はい、こんな感じですね。コーナーがここで出ました。それでは、カットしていきたいと思います。それでは天井の際のとこカットしていきます。落ちて。これからあと3枚貼っていきます。
今回はスリット壁紙で、突き合わせていくんですけども、ここは、ジョイントで重ね切りで切っていきたいと思います。先に天井を切っていきます。
こが、ジョイントした部分ですね。まあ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 ってとこでしょうかね。はい、棚の上1枚目終わりました。はい、貼れました。あと1枚で終わりです。頑張ります。いよいよ最後の1枚貼っていきたいと思います。ここから貼り始めて、この柱を巻いて、ここ入り墨、出墨で、ここで終わりということで貼っていきたいと思います。はい、貼り終わりました。まあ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 いいんじゃないでしょうか。はい。